今日は新宿のチャイナドールに来てみた。香港料理だって言うけどメニューはまあまあ香港っぽい。早速注文だ。飲み物はお茶。店内は結構綺麗。大好物の大根餅。お味はどうかな。 OK。 さあエビシューマイ来た。お味はベリーグッド。美味しい。再現度高いねこれ。小籠包も注文したよ。この味どうかな。これもグッ。再現度 OK。 最後はシューマイ。これはどうだ。ちょっと硬かった。